ロシア前国防相と参謀総長に逮捕状、ウクライナ侵攻をめぐる戦争犯罪容疑などで、国際刑事裁判所。国際刑事裁判所 ICC は25日、ウクライナ侵攻をめぐる戦争犯罪と人道に対する犯罪の容疑で、ロシアのセルゲイ・ショイグ前国防相とバレリー・ゲラシモフ参謀総長に逮捕状を出した。ICC は声明で、ショイグ前国防相とゲラシモフ参謀総長には、2022年10月から2023年3月に行われた民間の標的への攻撃の責任があると信じるに足る根拠があるとしている。二人の容疑者には、ウクライナの電気インフラに対する中略、ミサイル攻撃の責任があると信じるに足る合理的な根拠がある。ICC はこの攻撃による民間人への被害は、ロシアが得た軍事的利益に対して明らかに過大なものであっただろうと指摘している。ウクライナのウォロディミル・ゼレンスキー大統領は、ICC の逮捕状発行は、ウクライナ人に対するロシアの犯罪について、裁きは免れないことを明確に示すものだと述べた。これらの攻撃の計画及び実行に関与したすべての犯罪者は、正義が果たされるということを知らなければならない。我々はこれらの人物が刑務所に収監されることを望んでいる。ロシアの安全保障会議は、ショイグ前国防相に対する逮捕状は取るに足らないもので、ロシア政府に対するハイブリッド戦争の一環だと指摘した。ウラジーミル・プーチン大統領は先月、長年の盟友だったショイグ前国防相を2012年から務めていた国防相から退任させた。前国防相は現在、安全保障会議の書記を務めている。プーチン大統領も昨年から指名手配。プーチン大統領自身も2023年3月から ICC に指名手配されている。ICC はロシアが占領したウクライナの地域から子供たちをロシアへと不法に移送しており、プーチン大統領にこうした戦争犯罪の責任があるとしている。ロシアで子供の権利を担当するマリア・リボワベロワ大統領全権代表にも戦争犯罪容疑で逮捕状が出された。ICC には容疑者を逮捕する権限はなく、ICC 加盟国内でしか管轄権を行使できない。ロシアは非加盟国で逮捕状発行後に何らかの進展があったわけではない。ただ、プーチン大統領は ICC 加盟国の訪問を避けており、逮捕状発行によって海外渡航が制限されていると言える。ウクライナも ICC に加盟していないが、2013年11月以降、自国内で行われた疑いのある犯罪行為について ICC の管轄権を受け入れている。白昼のビーチにクラスター師団の雨が降る瞬間、クリミアで数百人の海水浴客が逃げ惑う緊迫映像。この攻撃で少なくとも4人が死亡、100人以上が負傷したとロシア当局が発表。ロシアはこの攻撃をアメリカの責任として非難している。観光客で賑わうクリミアのビーチをミサイルが襲う映像がソーシャルメディアに公開された。この映像は6月23日に複数の爆発に見舞われたクリミアのセバストポリにあるビーチを捉えている。防犯カメラが記録した映像には数百人の人々が海から急いで逃げる様子が映っており、その直後にクラスター弾の襲撃が始まった。映像には MGM-140 ATACMSの一部とみられる M74 師団が海面に飛び散り、ロシアからの観光客が海岸に向かって逃げる様子が映っている。いくつかがビーチを直撃し、砂浜や近くの建物で爆発が発生した。ロシア当局は、この事件でクリミアの民間人に多数の犠牲者が出たと発表し、4人が死亡、100人以上が負傷したと伝えている。この事件は、ロシアの防空システムが
クラスター弾頭を搭載したミサイルを迎撃し、そのうちの一発が軌道を変えたために起きた。ロシア国防省は発射された5発のミサイルのうち4発を迎撃したと述べ、さらに防空システムの衝撃を受けて最終段階でコースを変えたもう1発が市街地の上空で弾頭が爆発したと付け加えた。5発目のアメリカ製ミサイルの破片弾頭が空中で爆発したことにより、セバストポリの民間人に多数の死傷者が出たと付け加えた。本市はロシア国防省に電子メールでコメントを求めた。ロシアはこの攻撃をアメリカの責任だと非難している。クレムリンの報道官は、この攻撃に使用されたエイタクムスミサイルはアメリカが供給し、アメリカの技術者がプログラムしたものであり、ロシアの民間人が殺害されたことに対してアメリカの関与があると述べ、アメリカの直接的な関与によりロシアの民間人が殺害されるという事態は無視できるものではないと警告した。米国務省の報道官はこの主張を否定し、馬鹿げていて誇張されていると述べた。そもそもロシアはなぜクリミアにロシアの民間人をリゾート目的で入れているのか。クリミア半島のロシア軍施設がウクライナ軍による攻撃目標であることは明確であって、ミサイルが飛来することは以前からあったし、今後も続くことは想像に難くない。そしてウクライナ軍のミサイルを撃墜すれば、地上に破片はもちろん、こぼれ落ちるクラスター爆弾が多数あることも想像に難くないし、それにより地上に被害が発生する可能性があることも当然に予見すべきことだ。そんなクリミア半島にリゾート目的のロシア人を入れているということは、ロシア軍はロシアの民間人を人間の盾と利用しようとしていたと非難されても仕方がない。EU がウクライナの加盟交渉を正式に開始。実現に数年も。正式加盟は長く厳しい交渉が予想。ヨーロッパ連合はウクライナと加盟に向けた交渉を正式に開始しました。正式加盟にはウクライナ国内の改革も必要で、長く厳しい交渉が予想されます。ウクライナ、ステファニシナ副首相。我々は本日の加盟交渉開始が歴史的な節目となると固く信じているが、これは EU と共に歩む長い道のりの始まりに過ぎない。EU は25日、ウクライナとウクライナの隣国モルドバと加盟に向けた交渉を開始したと発表しました。両国はロシアのウクライナ侵攻開始直後の2022年に加盟申請していました。EU 加盟の候補国は政治や税金、法律など35の政策分野で EU の基準に合わせる必要があります。また、すべての EU 加盟国の承認が必要で、実現には何年もかかるものとみられています。ウクライナのゼレンスキー大統領は、ウクライナはこれまで懸命に努力してきた、加盟条件を満たすことに全力を尽くすと述べています。汚職は内なる敵。相次ぐ指摘に成果強調。ウクライナ高官。汚職事件を扱うウクライナの捜査機関国家汚職対策局 NABU のリセンコ副局長31歳は24日、時事通信のインタビューに応じ、政府高官らが関与する汚職事件について内なる敵だと述べ、撲滅への決意を表明した。その上で、相次ぐ摘発は NABU など反汚職機関の活動の成果だと強調した。NABU は特別汚職対策検察庁 SAP と並び、2015年に設置された司法機関。腐敗撲滅に力を入れるゼレンスキー政権の下、容疑者が相次ぎ摘発されている。リセンコ氏は汚職が拡大しているのではなく、我々の取り組みがより効率的になっているからだと自信を示した。また、ウクライナは侵攻を続けるロシアと戦争していると同時に、
内なる敵である腐敗とも戦い続けていると強調。勝つまではどんなことでもすると語った。一方でウクライナが腐敗国家という話はロシアが拡散したプロパガンダだとも主張。ロシアがそうした見方を風潮する狙いは、ウクライナへの支援は不適切に使われるので、武器や弾薬などを提供するべきでないと思わせることだと語った。捜査能力向上を目指す改革に日本人の専門家が加わるなど、日本政府は極めて積極的な役割を担ったと謝意を表明。専門家チームが提言した150項目の実行に取り組んでいると説明した。さらに、金融犯罪は極めて複雑で、捜査に何年もかかることから、国境を越える金融取引を含むマネーロンダリング、資金洗浄捜査などを専門に扱う部署を新設する必要があると強調。ウクライナ政府やパートナーに対し、専門機関の創設、支援を要請していると話した。ウクライナ大統領、統合軍司令官を解任。ウクライナのゼレンスキー大統領は24日、統合軍司令部のユーリ・ソドル氏を解任し、アンドリー・フナトフ准将を後任に起用したと発表した。ゼレンスキー氏は解任理由を明らかにしていない。ただ、軍事組織アゾフ連隊の幹部からは、ソドル氏の指揮のせいで、ウクライナ側が重大な軍事的後退を強いられたと糾弾の声が上がっていた。この幹部は通信アプリテレグラムへの投稿で、ソドル氏を直接名指ししなかったものの、ある将軍はウクライナの兵士をロシアのどの将軍よりも殺害していると主張。軍の全兵士は私が誰について話しているか分かっている。なぜなら 99% はその人物を嫌っているからだと述べた。ウクライナのメディア、ウクラインスカ・プラウダによると、ソドル氏には何らかの犯罪に関与した疑惑も浮上しており、アゾフ連隊幹部はそれに関して告発の証言もするつもりだという。フナトフ氏は2022年以降、南部地域の作戦で副司令官を務め、ヘルソン州の大半をロシア軍から奪回する形で主要な役割を果たしたほか、昨年春には要衝バフムト防衛の指揮を取った。